こんにちは。雪も溶けたのでやっとカマロが乗れる時期になりました。で、今日カマロを取りに来たんですけどね。ね、だいぶ雪のあれでステッカー剥がれたりこれ。ね、一回持ってって貼り直しだねこれね。ステッカーとかね、これあれで。またステッカーヤフオクで買えばダメだな。うん。ね。まあ、ただね、うん、でね、ステッカーというね、カマロで、カマロエンジンかけるわけだけども、これバッテリー端子外したかな、これな、見てみたいな。バッテリー端子ちゃんと外してましたよ、私。よかった。これで多分新しいバッ多分さ新しいバッテリーを入れてるから大丈夫だと思うんだけどな。あ、外してなかった。これあれだ、こっちのこれ、こっち側、これこれこれ外してなかったな。大失敗、大失敗です。というわけで、またジャンプスターターのお出ましだな。まあ、ここさ来るときは必ず持ってくるからな、これ。いいわけですな。かかればいいな。よし、かかりましたね。OK です。OK。
れだね、だいぶね、我が家に持ってって、ステッカーちょっと剥がれだとこ張り替えで、まあ、ね、綺麗にしねばね、まだね、ね、いいね、やっぱこういうねマッスルカーね、まあ、これから我が家に持って帰ろう。うん、ね、今日はね発酵だ、発酵だ。あれカメラではどうかな、あれ発酵だね、いいね、まだ滑れるんだと。もう今年どうも好きに行く気分にならなかったんで、日がなかったね、発酵だ、いいね、今年はな、いろいろ車検取りたいんだけど、どうかな、セバマンズ帰ろう、ね、セバ我が家まで帰りますかね、ブレーキ効くんだべな、充電してだな。去年さ、ちょうどしまおうかなと思ってる時に雪降ってさ、でさ、いやでも12月のあれな、中旬だべな、去年降るの早くてさ、でいやでもうっすらと雪積もってさ、でも我が家から大野さしまおうかなと思って、この今走ってる逆のね走ったんだけどさ、タイヤの丸出し、うっすらとした雪でもさ、アクセル踏んだ瞬間にもうケツ振るのさ、これだよな、 5800cc もあるはんで、そしてほんとアクセル踏まれねえでさ、アイドリング状態でさ、ハザード出しながらこの道ずっと行ったの、他の車さみんな脱がしてさ、いやー恐ろしい。これはね、こういう車はさ、スタッドレスつけてもダメだね、雪はね。大変さ、どのくらいだべな、10分くらい走ったんだけどさ、怖くて怖くてな、本当にさ、ちょっと踏んだだけでさ、後ろさ、ぐにゃぐにゃ踏んだ。恐ろしかった。アメリカの人急に雪降ればどうすんだべね、こういう人、こういう車乗ってる人たち、運転はとりあえず諦めんのがね、こういうこうステーカー本当は剥がれたままでもねいいんだけど、なんかこう外見あまりさピカピカさねんでさ、こうちょっとボローグね、そういうのも過ぎたんだよね。今年、10月車検だな。俺さ、前の車検の時もビシッと直したんで、今度はあまり車検費用かからないんだと思うんだけど、ミッションがさ、滑ってんのさ、これ。サードになると滑るんだよね。なんで、ずっとセカンド入れっぱなし。ね。まあ、この市街地なら、セカンドでも十分なんだけどさ、でもさ高速走ってみたいでいいね、オクトパンの工場ね、田村くんどウッチーど原田くんいるとこね、たまにさね
飲みに来て食って帰るね。この間バッファローウィングチキン食ってたね。間地働いてるんだな。うん。いやいいな、やっぱりな、アメ車な。ずっと冬の間国産車乗ってたはんで、一瞬乗ると間にね、間違えるんだよね、ウインカーとか、うん、ウインカー左だじゃんね、うん、間違ってこうワイパーはしたりね、あれ恥ずかしいな、意外とな、あ、誰も見てねえかなと思ってね。ウインカーの音がね、なんか古い良さを感じるよね、これね。うん。ミッション滑る班で異常対策のオイル入れなんだけど、やっぱり滑るな。多分どんな目ね。今年ミッション交換だかもしれねえな。じゃあじゃあね、また掃除機屋さんに、ああ、ご苦労さんです。今会えた、掃除機屋さんの友達来た。これね、いつものスコップの絵、スコップの絵、これ俺たちのあそこの、このバサマのうち頭先してぶっ壊しに行った時怖いだな、スコップだね、それはいいとして ね、 でね、これでさ、あのカマロの、あのボンネットのあの棒弱々しくてさ、多分こういうのでさ、ガジェットやとかね、やばい、感情するべ、一晩置いとけばいいね。今日夜雨降るってはんでな、スコップの家やめたほうがいいな、なんか違う、元に近いの。いや、今日夕方から雨降るっつから、こういうカンカン置いとこう、カンカンね。これでいいな、雨降ってもな、うん、これで、あとは後日ちょっとまでヤフオクでステッカー探して、うん、張り替えよう。あれはホットガンで剥がさねばさ、なかなか剥げねえんだよな。うん、まあ今日なんちゅうことね、カマロ持ってくる動画でしたけど、これから暖かくなってね、また車動画いっぱい出せるかもな。うん、バイクの動画もあるしな、そういうことでしたね、カマロね、うん、へば。